皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーのちょこっと台湾語フレーズ、台湾ダー华語講台義のコーナーです。今回は番外編。よくある日常会話を楽しんで聞いてみましょう。テーマはレストランでの支払い。ここは私が、いや僕が、なんて延々続く支払いのやりとり、なかなか面白いですよね。ではまずはナチュラルスピードで会話のやりとりを聞いてみましょう。这顿我请。唔免啦，这我来。卖啦，互我来。无啦，这我在地，我来。安尼歹势啦，免客气啦。安尼后摆来高雄，才互我请。好啦好啦，真多谢。袂啦。どうでしたか？少し早かったでしょうか？台湾では基本的に食事を割り勘ではなく、誰か一人が一括で支払い、他の人は別の機会にそれをお返しするというスタイルなんです。ではもう一度ゆっくりスピードで聞いてみましょう。这顿我请。唔免啦，这我来。卖啦，互我来。无啦，这我在地，我来。安尼歹势啦，免客气啦。安尼后摆来高雄，才互我请。好啦好啦，真多谢。袂啦。では各フレーズごとに見ていきましょう。今回は会話の前半部分だけをピックアップします。这顿我请。チェットンはこの食事という意味。チはこの、トンは食事を数える単位です。請。はおごるという意味。我請。なら私がおごるよということですね。唔免は必要ないという意味。これはよく使われる言葉です。何か不要なものを勧められた時に断るのにも使えます。歹勢は唔免と言えば柔らかい印象になります。ぜひ覚えてくださいね。这我来。これもよく使うフレーズです。我来は私にやらせてください、私がやりますという意味で幅広く使えます。例えば、相手が荷物を持ってくれようとしたり、おかずを取り分けてくれようとしたとき、我来と言えば自分でやりますという意味になります。覚えておくと便利ですね。前は何々しないでという禁止の副詞。とても基本的な単語です。英語の don't にあたります。前コン、喋らないで、前ボン、触らないでという風に動詞の前につけて使ってくださいね。互我来。のほは誰々に何々をさせるという台湾語の特徴的な詞液表現です。私に支払わせてちょうだいということですね。英語の let, make に似ていると考えるとわかりやすいかもしれません。それではまた次回もお楽しみに。よかったらチャンネル登録してくださいね。感謝大家收看。再会。